ループ主です。ではステージ24をやっていきましょう。クラッシュ、ココ、本当によく頑張っておるな。じゃが忘れるな、わしらの敵を。それはコルテックスを後ろで操る邪悪な存在、ウカウカじゃ。奴の力は恐ろしい。気をつけるのじゃぞ。これは以前で敵対ヨーロッパ戦線ですね。今度はクラッシュ君の愛機、オレンジバロン、でコルゴマーを破壊することが目的です。ちなみに私はコルゴマーの数を見やすくするため、河川さんの上からプレイさせていただきます。コルゴマーにはプロペラが2つついてます。これを破壊しましょう。感覚はコルセリンと、さほど変わらないと思います。バックファイト研究員も以前より猛攻ですね。スピンでかいくぐりましょうか。地味に狙いづらいです。コルペリンと比べると数は少ないですね。回復風船はダメージが50くらい切ったら壊すといいですよ。オリジナルと比べてドッグファイト研究員の猛攻もなんだか小さくありませんか。オリジナルならもっと食らっていたはずですが、変わらないと思いますけど。まあ、エンジンが変わりましたから、猛攻攻撃もそれなりに抑えているもんでしょうか。そうだと、オリジナルよりはややダメージを食らいにくいと思います。最後のコルゴマーを壊す前に残りの箱を壊しましょうか。よし、あとは撃ち落とすだけ。お疲れ様です。では、ここまで。次回は URL からです。またね。またご覧くださいね。